いたらちょっと待っとって動いていくやろ。それ取れば出しましたよ。質問止まっとるわ。動いたらどうか前を行かない。降りたところに待っとって後ろ姿だと前も後ろにそう遠くなってるからカーブしたタイプの動画が流れるようになるし